はい、情熱指導家マイピーです。今日はですね、主に上半身を使ったですね、まあ、反射神経だったりとか、まあ、上半身腕力の、筋力的な、トレーニングだったり、そういった部分でのマイピー式をお届けします。簡単なんですけど、今ね、目の前にこういう壁があります。通路があって、こういう壁があります。まあ、壁だったら何でもいいんですけど、自分が立った状態からですね、前に倒れ込む、前にそのまま倒れ込む。でこの時なるべく倒れ込む時に上半身が曲がったりせずに、そのまま姿勢をですね、まっすぐまっすぐ整えた状態で着地する。で着地するまでに、体が倒れて地面に手がつくまでに、タッチを2回するのか3回するのか、それとも両腕をこういう風に広げた状態でですね、固定した状態でぐーっと前に倒れていって、とっさに手をつくのか、両腕をまっすぐ真上に上げて、でギリギリの状態のところで地面につくのかということで、その倒れるっていう自然な動きの中に、とっさに自分の手を出して自分の体重を支えるっていうトレーニングですね。でここも平面の場所と、ここ斜めですね。ただ倒れるにしても、手を設置する場所が平面なのか、こういう斜めなのかによって、タッチの仕方だったりとか、反応の仕方、手首の使い方も違ってきますよね。力を吸収するための使い方も。で今は設置面がこういうふうにまっすぐなところも、反対側に行くとこういうふうに鉄パイプみたいに丸くなってる円柱状のものもあったりしますので、同じ動きでもただタッチして体を固定するのか、掴む動きなのかによって、体の使い方、そして腕の使い方が違ってきますので、まあ懸垂とかと同じなんですけど、どういうふうに掴むのか、どういうふうに掴むのかによって力の伝わり方も、力の吸収の仕方、そしてそれに対しての自分の対応の仕方も変わってきますので、ただある場所も自分のひらめきだったりとか、体の動かし方一つで、そういった面白いトレーニングにつながることができますので、何も力が入ってない状態で倒れます。さっと体をつきます。今片手だったんで、ぐっと体重がこっちに傾いてしまったんですけど、これをですね、上級で言えば両手じゃなくて片手で体を支えるっていうのもありだと思うんですね。そういうふうに少しずつ自分に合った形でアレンジしながらやっていくとですね、筋力的にも自分のその反射神経、その動きにどう対応するかっていう自然なことにもつながってきますので、ただ自分の体をですね、鍛えるためじゃなくて、私生活にですね、こう支障がないような状況を自分が作っていくっていう部分で、こういうトレーニングって面白いと思いますので、ぜひチャレンジしてみてください。ということで今日もマイピー式でした。